はい、どうもこんにちは、いつきです。今日もまた YouTube 動画を、アップしていきたいと思います。よろしくお願いいたします。今回ですね、ご紹介したいのは、最近ですね、無印良品にハマっていることもあって、いろんな、文具だとか食品だとかを試したりしてるんですけども、その中でも、これはいいなと思ったものをちょっとご紹介したいなと思ってます。ではよろしくお願いいたします。はい、今回ご紹介するのはですね、この半ざらしと書いてる、雑記帳ですね、とこれと、アルミ六角シャーペンです。でちなみにこの半ざらしは、59円ぐらいでした。でこれは460円ぐらいのものですね。でこれは本当に書きやすいっていうところが特徴と、また持ちやすいんで、非常にこれはいいかなと思ってます。でこれを見た時におっと思ったんですが、もちろんこの59円っていうその価格の安さもあるんですけど、これその何か背表紙がついたりしてるわけじゃないんで、ペラペラではあるんですけど、その分ですね、気軽にもう何でも書いていけるというか、本当にラフに使えるっていうようなところがあるので、非常にいいかなと思ってます。で開くとこんな感じですね。はい、こういうような形になっていて、結構大きめなので、これ B5 なんですけども、3種類ぐらい種類があって、その中でも一番大きいものを買ってみました。でこれは特に日常のビジネスの時でもですね、何か打ち合わせだったり商談のメモ取りにも全然もちろん使ったらいいと思いますし、僕みたいに今ブログやったりだとか YouTube やったりだとかってことで、いろんなアイデア出しをするときに、もちろん MacBook でメモ帳で書いたりもするんですけど、でそれだけじゃなくて、やっぱりこう自由に、制限なく書けるっていうのは、やっぱりこの手書きの良さだと思うので、そういうもので使えるので、非常にいいかなと思ってます。でこれぐらいラフな感じなんで、これをもうたくさん使いまくって、使い倒してどんどん増やしていって、やっていくっていう形が、僕はこの半ざらしの使い方としていいのかなというふうに思いました。で無印良品って昨日も言ってきたんですけど、本当にいろんな文具だけでもすごい種類があって、ノートだけでもいろんなものがあって、それだけでも目移りたくさんしてしまう中だったんですけど、やっぱりその価格の安さっていうのは、使いやすさだったり買いやすさだったりにやっぱり直結するかなと思うので、これぐらいラフに作ってくれてて、で59円であれば、本当にこうパッと買って、何かこうノート今ないなと思った時にさっと買って使うのにも全然いいかなと思いますし、大人買いしてですね、これを5冊も10冊も事前に買っておいて、用途ごとに、例えばブログ用、YouTube 用とかビジネス用、他のビジネス用みたいな風に使い分けるのもいいかなと思うので、それぐらいこう、なんでしょう、ノートを使い倒すっていうような感覚にすごいぴったりかなっていうのをちょっとこれを見ながら思いました。なので、まだこれを見たことないっていう方がいらっしゃったら、ぜひ一回ちょっと店頭で見ていただいて、実際手に取っていただいて、59円なんで、本当にもうすぐ買って使ってみに行ってもらえたらなっていうふうに思いました。またですね、たくさん買ってですね、いろんな用途で使えばいいかなっていうふうな話も先ほどさせていただいたんですけども、やっぱりその手書きで書く大事さってすごくあって、それはもういろいろあるとは思うんですけど、例えば勉強であっても、その何か文字を打ってその学んだことをアウトプットするのも一つ全然ありだと思いますし、例えばツイッターだとかそういうブログだとかっていうのは、そういう形でアウトプットするものかなと思うんですけど、その脳にさらに、複合的に学んだことを覚えさせるっていうためには、やっぱり手書きで実際に文字を書いたりだとか絵を書いたりだとかっていうことを、やることで、それをまた振り返りで見ることで、見たものに対してまた不足の部分を付け足したりすることっていうのが、非常に勉強したりだとか、その知識を定着させるために非常に大事なので、そういう意味でもどちらかといって学んだことを本を読み返すことも大事だと思いますし、メモ帳、パソコンのメモ帳からアウトプットするっていうことも必要だと思いますし、こういう形でノートで手書きで書いていくっていうことも、全部いろんなことを複合的にやることで、書いたものを例えばまた自分の言葉で読むこと、話すことで、こういう形で例えば YouTube みたいなもので動画で話して話しにすることっていうこと、本当にいろんな組み合わせをすることで脳への定着度っていうのは非常に上がってくるので、そういう形でもこういうノートを本当にこれぐらい、価格的にもそうですし、使いやすさ的にもそうですし、そういうものを使いながらやっていくことで、勉強の効率だったりビジネスの効率を上げることは絶対できるかなと思いますので、ぜひ、参考にしていただけたらなというふうに思っております。
今日はですね、こういう形でいつもはまあビジネス書の紹介もしたりしてるんですけども、こういう形で、まあ、例えば良品を作ってるような無印良品さんのやつが、まあ、特に最近は気に入ってるんで使ってるんですけども、まあ、そういうものも合わせながらご紹介していくことで、まあ、どういうようなやり方で、まあ、そのビジネス書もですね、読むだけじゃもちろんダメで、何度かお伝えさせていただいているんですが、それをアウトプットすることっていうのが大事なので、そのアウトプットをさらに複合的にするっていうようなやり方ですね。その動画で話すこと、ツイッターとかでつぶやいたり、アウトプットしたり、ブログにまとめたりすること、またノートに書き出して自分の脳の学んだ領域がどこまで覚えられているのかっていうことをやること、まあ、それをまあ確かめることっていうような複合的なことが必要なので、こういう動画もですね、実際にいろいろとアップしていって、もっとそういう知見を一緒にシェアしていきながら、一緒にレベルアップ、スキルアップしていけたらなというふうに思っております。またですね、またこういう形の動画ですね、見ていただいて、またいいなと思っていただけたら、ぜひ高評価とチャンネル登録をしていただけたらなと思います。で、商品の情報については概要欄の方に簡単にではありますがまとめておきたいと思いますので、ぜひ参考にしていただいて、店頭で買っていただけたらなというふうに思います。それではですね、今日の動画最後まで見ていただいて本当にありがとうございました。またよろしくお願いいたします。